はい。じゃあ、おお、ようこさんのマフラーが変わっとる、ほんま。あ、見てた見えためっちゃよくちょっと。マジで。ちょっとね、うるさいかもしれんけど。マジですか。いいな、いいな。よいしょ。すごい音がする。すごい。やっぱしよる。いきますよ。はい、はい、どうぞ。はい、皆さん、おはようございます。こんにちは。こんばんは。まめきちゃんのりきです。おはようございます。おはようございます。おはようございます。りくさん夫妻と一緒に冬キャンですよ。冬かな。冬じゃないね。秋だね。秋。秋です秋やね。秋ですね。紅葉が綺麗かもしれないですよね。ですね。すごい楽しみです。天気も良くってね、良かったよ。今晩はブルームーン見れますよ。あ、本当ですよ。46年ぶりのハロウィン満月。ハロウィン満月だけって変装しないよ。マリさんね、お酒飲むって言ったけ買ってきたんですよ。マリさんが変身するかもしれません。真っ赤になります、真っ赤に。ロープあるから変身したら近くの木に縛っときましょう。夜がすごい寒いんですよね。そうです多分ね、山の10度中で。以下かな。うわー今気がついた。薪が積んである。いや、ほんまだ。すごい。かっこいいね。何積んでもかっこいいね、あのバイク。すごいね。二宮金次郎みたいなね。普段ツーリングで薪を常に積んで走る。すごい。現代版金次郎じゃ。あ、これが東広島バイパス？はそうです。通ったことない？い。あれ？私落ちたか？ああ、はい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 。私復活しました？ああ、復活した。あ、よか聞こえった。た。もう悪口言われんじゃん。そう言ったんじゃん。いや、大変なことを聞いてしまった。なんか買えるには買えると思うんですことか、なんか大変。ああ、言ってましたよ。言っとったよね。なんか更新しとんだと思うよ、そのインカムと。さっき向かいから来ちゃったバイクがなんかそんなこと話しちゃったよ。そうなんだ。なんか、リクさんとよくなんかバイク見て GS が欲しいなみたいなことを言うよ。あるか、そんなの。ちなみにそういえばその今の陽子さんのマフラーはディーラーでつけてもらったわけじゃないの？僕がつけた。スリップオンのマフラーだけは車検通るように書類ついたんですよ。綺麗だったね。全然傷なかった。全く傷なかったよね。後ろから見てもピッカピカやね、カーボンも。陽子さんちゃんと磨いてくださいよ。はい。ちょっと空ぶかししてみてください。真後ろにおるんで。いいよ。やばい。音でかいでしょ？でかい。いい音してる。すごい。負けたられね。違うか。ああ、お腹が空いた。いや、朝ごはん食べさせてないんです。朝から朝ごはんはってずっと言ってたら無視してきました。ねえ、だいたい普段からさ、早く行動する方なのに、一番初めにみんなで行ったツーリングの時が大遅刻じゃったよ。そう。最悪だったね。最悪だった。だいたいね、もう何でも5分前行動当たり前みたいな。まだまだやっぱりちょっと紅葉っていう感じではないんだね。うわ、綺麗。いいね。いいね。すごい。くとみ。1台だけバイク。バイク多いんですよね、ここ。結構。みたいですね。ちょっと幅広く通ってしまいます。いいんじゃない？よいしょ。H2 よ、H2 よ。よいしょ。じゃあ行く？はい。OK です。はい、行きまーす。はい。紅葉。本当だ。綺麗よ。綺麗。まだ。気持ちいい。すごい。
この裏道結構バイク多いよ。こっちの方の人はみんなここ使うみたいで。そうなんだ。知っとる人はやっぱこっち使うんじゃ。ついてるしね、これ。うん。このこうくねくねもいいですね。くねくね感とかも。私ちっちゃい時から馬には乗ってみたかったんですよ。デージャスランチってネット見たら出た。嘘、この間見たとこです。経営者が僕もうすっごい昔からの友達なの。人脈すごい。ハンググライダーで飛んでた時のはい。仲間なんよ。一緒に飛び寄ったんですか。選手権とか一緒に行きよった。あちこちの大会とか一緒に行きよったけど。陽子も知っとんよ。あ、そうなんですか。ちょっと待って。陽子さんも飛んでたんですか。そうそう。飛んでました。はすい。げえ、陽子さん。飛んでたしよく落ちたし。よく落ちました。はい。木にも引っかかりました。すごいですね。本当アウトドアな夫婦ですね。これを右に行くとフライトロードです。飛行機場へ。フライトロード。そうそう、飛行機場。飛行機場。飛行機場。飛行機場で。飛行場だった。空港だった。飛行場じゃなくて空港だった。一旦このままもうキャンプ場行きますね。はい。ここがね、道の駅でクロスロード水着っていう。右に行くと三原で、まっすぐ行くと福山、左に行くと、神石高原とか世羅町の方。だからクロスなんですね。ちょうどこの交差点？うん。この交差点。ここも割とバイク止まるよね、クロスロードに。ここのクロスロードにも結構ね。ここから急に山感が出てきましたね。山間。はい。ここのキャンプ場は標高500メーター弱ぐらいです。まあまあね。でも意外にラインがつながりっぱなしですね。あ、そうですね。切れなかったですね。右でーす。はーい。リクさんの姿がない。ねえ、早い。姿がないですよね。そんな飛ばしをステルスモード。空静になった空静に。視界が遮られるくらいに。すごい。道が見えんかった。うわー。空静になる、空静に。本当になる。ああ、突き当たりね。突き当たりなんだこれ。気づかない。すごい山。さらに山が欲しい。でも一瞬じゃけ。まあね。いいね、もう木のトンネルになってる。すごい。受付入ってください。はーい。いいですと。はーい。あ、綺麗。綺麗。こんなとこにあるんだね。来ちゃいました。うふふ。じゃあ後ろから行くよ。はい。綺麗。どうしよう。ここでいいか。はい。お、入るんだ。この中。ここから。わ、すごいね。あ、ブランコが、白鳥があるよ、白鳥が。あれ白鳥ちゃうけどアヒルやけど。アヒルですか？白鳥じゃなかった。ここに立てよう。はい。撮るよ。あ、これいいね。綺麗だね。本当だね。綺麗だね。ご飯の家。ご飯の家。あ、ご飯の家っていうのこれ。裏の明かり。そうやけね。アドベンチャーなんで。冒険者たち。風が吹くと寒くなるんで、もし寒くなってきたようですから。ああ、はい、ありがとうございます。あ、全然いいじゃん。全然音ない。ライダーなめんなよ。何や、そういう問題か。そういう問題じゃないですよね。やってください、ガッツリ。
いい匂い。すごいいい匂い。ミートソース。なんかボロネーゼみたいな感じなんだね。おー、めっちゃ美味しそう。あ、すいません。わあ、すごいなんかおしゃれ。あ、はい、ありがとうございます。今からそれガシガシやるんです。マジっすか。これこういうこういういやね、結構ね、私はガチめに山の子ですからね。ガチめに山の子なんですよ。めちゃ不安がたまんないよこれ。あ、いいですか。すいません。おお、うまいうまい。今のいい。よかった。こういう火がすごいね、まん丸。まん丸お月さん。
ホタテしか持ってこない。モンベルの寝袋すごいと思った朝です。キャンプにはつきものの水です。すごいっすね。びちゃびちゃです。バイクも水がいっぱいかかるのでこうやってカバーするのが有効ですね。私たちのは水えらいこっちゃです。めっちゃびちゃびちゃ。ダイネーゼのシートバッグはもう中までびちゃびちゃ。やべえじゃんこれ。お日様いつの間にか出てた。なんか塗る？どうぞ。お皿とか。バイバイ、ついてるよ。ああ、こっちのね。